それでは、時間となりましたので、セミナーを開始いたします。本日座長を務めますのは、九州大学アジア・オセアニア研究教育機構、研究推進コーディネーターの田中俊則准教授です。それでは、田中先生、よろしくお願いいたします。はい、皆様、こんにちは。ただいまご紹介をいただきました、アジア・オセアニア研究教育機構の田中俊則と申します。本日は第54回のブランバックセミナーにようこそお越しくださいました。蒸し暑いですね。日本の梅雨という感じがしています。私もたまらずですね、先週からエアコンを使っている状況です。今日のセミナーはちょっと普段とは違います。グラントのお話です。グラントっていうのはですね、耳慣れない言葉かもしれません。多くの方にとってはですね、グラントっていうのは競争的資金のことです。日本の国立大学ではですね、2004年の法人化以降、その基盤経費である運営費交付金が毎年1%ずつ削られるという状況にあります。2015年までの約10年間で、その基盤的な経費が10%削られたわけですから、その影響というのは極めて大きいんですね。しかし単純に削られたというわけでもないんです。選択と集中と言われるように、それまでの一律的な給付というのを改めてですね、削った予算を国が重要な研究、先端研究に再配分しようというものなので、頑張れば頑張るだけ予算が増えるという構造でもあります。実際に東京大学や京都大学では予算が増えているんですね。日本の大学、ちょっと生ぬるいので、もっと競争原理、成果主義、市場原理を取り入れようという発想の政策だったわけです。それから今、約18年ぐらいですかね、経ちました。結果的に日本の大学どうなったのかという点についてはですね、もうすでに多くの本とか論文、記事が出ています。ぜひ皆さんご参照いただければと思います。もちろん、この法人化に対して厳しい意見もありますし、仕方がなかったという意見、いやいや、まだまだ日本の大学は生ぬるいから、もっと市場原理入れようというような意見もあります。偶然なんですが、私もですね、ちょうど昨日、京都大学の総長だった山際淳一さんという有名なゴリラの研究者の方がいます。山際さんが書かれたご著書をいただきました。で、その中ではですね、大学法人化と競争原理が間違いだったということが厳しく批判、指摘されていました。日本の財政は厳しい状況なのは確かなのですが、確かに、大学教員の多くがですね、申請書、報告書、評価業務のような書類作業に忙殺されているなというような気が、私自身もしています。で、この長期的にですね、日本今論文数も減ってきていますし、国レベルでも変えていくべき点はたくさんあるのだろうと考えています。一方でですね、それと同時に、与えられたゲームのルールの中で、多くの人が夢を見られるようなプロジェクトを作りたいとか、社会の課題解決に貢献したい、また新しい発見をしたいというような気持ちで、多くの研究者が日夜努力していることも事実です。私も今、大きなグラントに申請しようとしております。またですね、グラントの多くが、これ、いい点だと思うんですが、学際融合、異分野融合を謳っているので、今、グラント申請の時にはですね、異分野との交流であるとか、インタラクションが自然とですね、活性化されるという一面もあるんです。で、本日はこうした競争的資金の獲得を支援してくださっている部署、九州大学のグラントサポート室の活動についてですね、ハロルド・クスタス室長にお話をいただきます。ご講演の前にですね、クスタス室長の紹介を少しさせていただきたいと思います。クスタスさんはオランダのご出身です。1998年にライデン大学の日本学科をご卒業しています。ライデンといえば、シーボルトですかね、をはじめ、日本に非常にゆかりの深いオランダの古い古都です。京都のような場所ですね。で、クスタスさんは広島大学大学院にて言語学を専攻して、博士号も取得されています。5年間、マツダ株式会社、車の会社ですね、で、産業翻訳に従事された後、2009年から広島大学で国際産学官連携コーディネーターとして、海外の企業との共同研究をご担当されました。2012年から九州大学の学術研究、産学官連携本部のリサーチアドミニストレーターとして採用され、現在の室長の職に至っておられます。グラントサポート室は、縁の下の力持ちのような存在です。私もいろいろなアドバイスいただいております。今日はその具体的な活動を聞くことができる貴重な機会ですので、今日は質問もたくさん出てくるんじゃないかなというふうに私としては予感もしております。それでは、クスタ室長、どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。それが、画面の、共有させていただきます。はい、大丈夫ですね。はい、見えてます。はい、紹介させていただいた、グラントサポート室のクスタスです。で、紹介の中にもあったんですけれども、グラントですね、これからもその大型
のグラントだったりとかは、最近結構異分野融合とか協力研究が認められてますので、今日の話は、9大で行っている異分野融合研究に関する、交流会と、いくつかの、成功事例を紹介したいと思っております。で、私はこのグラントサポート室という組織の、室長に、なってますけれども、これは2つの、グループから、分かられています。一つはグラントサポート係というのがありまして、まあ、これは事務的な業務を担当する、グループの一つで、まあ、ここから分かるように、例えばこれは科研費ですね。科研費とか、GSP の特別研究員、他の、補助金、寄付口座、学術賞、まあ、これに関する、まあ、事務的な手続きとかをここで担当されています。でもう一つのグループは研究企画サポートグループがありまして、まあ、これは基本的には研究資金獲得の支援をしているグループで、まあ、この中では活動としては大学現状の分析だったり、まあ、九州大学はどこの 分野が強いのかとか、なんかそういう分析ですね。あとはまあこの研究資金獲得のためのいろんなサービス提供しながら支援しているところです。でグラントサポート室、まあ、現在は13人ぐらいが、おります。でこのスライドは まあ、競争的な研究資金のランドスケープを、示しているスライドです。で、まあ大学では多分手当てもらっている先生が、おられると思うんですけれども、まあ、さらに研究できるためにやっぱりその研究資金を獲得しに決められない、状況にあると思います。で一番最初があるのは一番こう、まあ、左の方ですね、ここでですね、学内資金というのは、まあ、九州大学の中ではそういう学内研究支援のそういう制度がありますので、まあ、これは一番取りやすい資金だと思います。まあ、これはいくつかがありまして、ただこれはまあ、時期も短いし、金額的にもちょっと低い方ですので、やっぱり、外部職、外部資金を取りなければない、ことになると思います。まあ、一番よく知られているのはやっぱり科研費ですね。このブルーのところなんですけれども、まあ、科研費の中でも、まあ、低い方は、まあ、その金額が、低くて少なくて、時期も少ないんですね。でここからまあ、順で、検査を分けて、でこういうふうに増えるんですけれども、基盤 CBAS になると、その研究期間も、長くなりますし、金額取れる金額も、多く、なります。でまあ、次のチャレンジとしては、まあ、この辺も基盤研究というんですけれども、基本的には個人的な資金になりますけれども、まあ、次の段階ですね、やっぱりその他の研究者と、連携、共同、まあ、協力しながら、研究することになりますので、そのための、まあ、資金も、グラントもありますね。それは法画だったりとか、学術変革領域研究とかがいろんなありますので、まあ、こういう大型、まあ、チーム型の資金があります。で、これと別にチーム型としては JST のクレストというのは、よく知られると思います。で、もう一つの上のレベルを習う場合には、例えば、国際的なグラントですね。まあ、この場合には本当にいろんな大学の研究者と協力、まあ、研究になる場合には、まあ、例えば一つの例で言うと、欧州のホライゾンヨーロッパ、去年まではホライゾン2020という名前だったんですけれども、4月からホライゾンヨーロッパ、これから7年間の、海外のグラントがあるんですけれども、まあ、これを狙う研究者もいらっしゃると思います。まあ、こういうふうに、まあ、研究者としては、まあ、多くの金額を、資金を取るに行くと思うんですけれども、まあ、我々は、まあ、それに合ったサービスをできるだけ提供しながら、また、幽霊の、サポートをしながら、まあ、一番便利なですね、トップレベルの研究者を目標として、習うことになると思います。でこのスライドはうち、まあ、グラントサポートシートは特に
研究企画サポートグループの活動を表しているチラシなんですけれども、左の方は研究費獲得支援プログラムというプログラムがありまして、まあ、それは競争的な研究資金を獲得するためのプログラムです。でこれを見ると例えばサービスとしては閲覧申請書採択された申請書の閲覧サービスがありまして、今のところはいろんなキャンパスはいくつかキャンパスがありますので、それぞれのキャンパスにこの申請書を見ることが閲覧ことがすることができます。で今準備中なんですけれども、今週来週ぐらいはオンライン、このサービスを課金費に限って、オンラインで閲覧できる申請書を提供しようと思っています。これについてまた部局を通じて、案内をします。そしてハンドブックですね。ハンドブック、今課金費のその書き方、徴収の書き方のハンドブックを作っていますので、これは特に若手研究者、これから課金費に応募しようと思っている、若手研究者のための、ハンドブックです。そして学内説明会、1年に6回ぐらい説明会を行っています。これは課金費ももちろん、それは日本語も英語もやっていますけれども、その後も JST とか AMED 国際のグラントについても説明会を行っています。そして申請書のレビュー支援も行っています。これは例えば課金費の場合にはそういう専門の先生協力を、しながら、いただきながら、レビュー支援のサービスを提供しています。これも、今回の課金費は来月ですね、スタートしますので、このレビュー支援もまた、提供しますので、よろしくお願いします。で最後には模擬面接ですね。次の段階に行った、大型プロジェクトの場合はそうなんですけれども、次の通過した先生たちに対しては、そういう審査員の経験がある先生たちとか協力しながら、模擬面接を行っています。で右の方はまだ研究資金獲得以外の、いろんなサービスがあるんですけれども、この中では、異分野融合研究が、あります。で、本日はこれについてもう少し話したいと、思っています。で、この異分野融合、研究、とかについてなんですけれども、これですね、このサービス、我々が提供しているサービスは、その学内の学際的な、分野融合的な研究の、取り組みを、促進し、学際、的、分野横断的研究プロジェクトを、その創出する目的のための、サービスです。でこのスライドから見られるように、一番最初に、例えば異分野融合、研究交流会を行って、その時には異なる、分野の先生みんなこう集まって、話し合って意見交換しながら、してますけれども、次の段階ですね、その、分野横断的な共同研究、その中から、お互いにこう関心がある先生、一緒にやりませんかっていうなんか段階、ここに、なると思います。で、これに対しては、九州大学の中では、例えば、学内助成金があるんですけれども、それに対して、サポートして、その協力研究を実現できるように、サービスが、あります。で、さっきも申し上げたように、これは結構研究期間が短くて、お金も、そんなにないんですので、やっぱりその研究の、継続のためにも、外部資金を、獲得しなければならない、そういうプロセスを、狙っています。でそのためには、当日は今のところは2つの、活動があります。1つ目はオンラインポスターセッションと、2つ目は異分野融合、研究サロン。我々今しゃべり会という言葉を使っていますけれども、この2つの、活動があります。オンラインポスターセッションはこの後で説明しますので、今は異分野融合、研究さんが少しだけ説明しますけれども、これは工学部 の, 教授と、連携しながら、行っている、活動です。
で、こちら、まあ、これもですね、1ヶ月に2回ぐらいでやってるんですけれども、これも、まあ、昼ご飯の時に、こう、まあ、昼ご飯食べながら、やってるわけなんですけれども、まあ、その時には、まあ、1人誘われた、研究者が自分の研究を、説明して、これはまあ10分、20分ぐらいですね。で、その後は、意見交換したりとか、質問したりとか、まあ、そういうやり取りを、まあ、気軽に、やっています。で、オンラインポスターセッションですね。で、まあ、多分聞いたことがある研究者はいらっしゃると思うんですけれども、京都大学の100人論文というのがありまして、それをモデルにした分野が異なる、研究者のマッチング、のサービス、取り組みです。で、まあ、今回ですね、コロナ感染のためには、ちょっとオンラインになってますけれども、まあ、できれば将来的にはこれも対面と、いう形でまたやりたいなと思っています。で、少しフローを、説明します。一番最初は投資すればテーマを、決定します。まあ、いろんな考えてどういうテーマがいいのか、それを決定して、でそれに基づいて、じゃあどのような先生が、講演した方がいいか、まあ、それをいろんな調べて、その先生たちを、誘って、まあ、募集して、発表、まあ、講演していただくことと、なります。でそのプレゼンテーションは当日のプレゼンテーションなんですけども、まあ、これも20分ぐらいなんですけども、そのセッション自体は1時間ぐらいなんですけれども、まあ、20分程度を自分の研究について自由に説明していただいて、でその後は質疑応答、あとは意見交換とかディスカッションとか、やります。まあその前にポスターを作成していただくことになります。この左下で説明、そのポスター構成、書いてあるんですけれども、一番最初には、まあ、その研究概要ですね、どういう研究されたのか、書いてもらって、二つ目のポイントは、自分はどういうコラボレーションをしたいのか、どういう研究者と、コラボレーションしたいのか、書いてもらう。で、三番目のポイントとしては、自分の、得意ところ、あるいはノウハウとか知識、どのような知識があるのか、そのものを書いてもらって、一つのポスターと、なります。で、このポスターをオンライン、ポスティットボードというアプリケーションがあるんですけれども、Miro というアプリケーションが、ありまして、あそこに貼って、もしそのプレゼンテーションが終わった後は、まだいろんな質問したいとかディスカッションしたい先生がいれば、そのオンラインポスティットボードを使って、講演者に対して質問したりとか、あるいはやり取りとか、コメントを、出したりとか、あるいは、これからもうちょっと、プライベートで、話したいとか、そういうのがあれば、そのミロを使いながら、対応できるこういうようになっています。で、これは、だいたい2週間ぐらい、ポステッドボードにそのポスターが貼りますけれども、2週間が終わりましたら、そのあとはそのポスターを、空間という我々のそういう研究者のためのコミュニティサイト、ポータルサイトというのがあるんですけれども、その中 の, ポスターコーナーがあるんですが、そこに、掲載します。ですので、そのあともちょっとどういう研究だったのか、まだ確認したい先生がいれば、あそこでいつでも参考とか、確認、できます。でまあ、こういうふうに、まあ、我々のところでは、まあ、先生の間のマッチングしたりとか、まあ、もし外部資金が必要な場合には、それもサポートしますし、でこういうふうに、まあ、できれば新しいリサーチグループを形成しようと、思っています。まあ、これはもう一度その風を示していますけれども、一番最初ですね、ステップ1ではポスター作成していただいて、まあ、大体4枚ぐらいですね。でステップ2はオンラインでプレゼンテーションしてもらって、まあ、これは実際 の, その、案内のための、ポスターなんですけれども、まあ、8人、10人ぐらいですね、1週間、2週間ぐらいで8人、10人ぐらいで、やっていただくこととなります。まあ、ポストの内容はね、プレゼンテーションの内容もこういうふうに短く説明されていますので、まあ、関心がある先生はこう参加していただくことになります。
ステップ3は、これはそのミロの、イメージなんですけれども、まあ、ご覧のように、まあ、ポスターの内容はなんかこういうふうに貼って、でこれに対しては、まあ、関心がある先生はこういうふうに付箋のようなものを使って、コメントだったりとか質問だったりとかこうなんか貼ったりして、あるいは連絡先とかですね、これからちょっと意見交換したいんですけれども、みたいな、というふうに、メッセージとかを残すことが、できます。でそれが2週間 でそれが終わりましたら、そのポスターを、まあ、こういう形でウェブサイトの中に、掲載しますので、いつでも、確認参考、できるようになります。でこれからいくつかの成功事例を紹介したいと思います。一番最初なんですけれども、これは、まあ、外国人対象にした異分野融合、研究交流会なんですけれども、まあ、アンコーレという、呼び方を、使いましたが、これですね、まあ、多分ご存知の先生まだいらっしゃると思うんですけれども、学内ファンの QR プログラムというのがあったんですけれども、QR プログラムの中では、チョバサという研究チームを作って研究で協力研究するというのがプログラムが ありました。ただ、当時はあまりこう外国人研究者はあまり応募が、あまりにも少なくて、まあ、どうしようかなというのが、ありました。でそこでは外国人研究者そして英語で、こういう異分野融合、研究交流会を、行いました。で まあ、形成としてはまあ、大体1時間2時間ぐらいで一番最初に参加者は大体20名から40名ぐらいいたと思うんですけれども、まあ、数分ぐらい、事務について自己、まあ、紹介、事務の研究はどういう研究なのか自己、紹介していただいて、その後は私の方から学内ファンドの説明をして、その後は採択の経験がある外国人研究者が、まあ、経験談していただいて、でその後は交流会を、行いました。これはまだコロナの前でしたので、まだ対面という形でこう飲食しながらですね、コーヒーとかスナックとかこう食べながら、交流会を行っていました。でその結果、外国人研究者18名が、この学内のプログラムに応募していただいて、10名ぐらいは採択になったという結果が、ありました。でその中から一つの、成功事例を紹介したいと思います。このスライドなんですけれども、これですね、まあ、ブラジルの、システム情報あの時は状況だったんですけれどもシステム情報、研究員の、ブラジル出身の、先生、まあ、彼はAI の研究を、やってた研究者で、もう一人の先生は、これは法学の先生ですね、ベルギー出身の、法学の先生、准教授という先生の間の共同研究の、案件なんですけれども、多分2回目 の, こういうとの外国人研究者のための、交流会をやったときには、一番最初にその自己紹介したときに、ブラジル出身の先生がその自分 の, その AI の研究をやってますよという自己紹介したときに、このベルギー出身の先生から声かけられて、ああ、それいいですね。私は実際そういう先生今探しているところなんですよって、後で必ず話はしませんかっていう、もうその場でもう一目惚れというか、すぐに声かけていただいて、その後はこの2人はずっと話をして、ピオロ研究に、つながりました。でそのピオロ研究はどういう内容、なのかというと、これは自動運転の話なんですけれども、そのブラジル出身の先生は、その標識は、まあ、その AI ですね、AI は自動運転の中では、その AI は標識を見て、ちゃんと確認できるかどうかという、認識できるかどうかという研究をしてたんですけれども、一つのピクセルを取ると、それは間違えることもあるということが分かりました。で当時は、まあ、その自動運転 の, まあ、研究開発の中では、なんかそういう問題があって、もし事故があった場合には、じゃあ誰が責任を取るのかという話が出てきますよね。
その運転する人なのか、車が部類なのか、アルゴリズムが部類なのか、その車か、研究開発した企業が部類なのか、なんかそういう、まあ、話になりました。で、そうなると、やっぱり研究開発は怖いよねという話になりまして、停滞し、まあ、する可能性が、出てきました。で、そこでこの2人の先生は、じゃあ例えばそのアルゴリズムにパーソンフォーテというね、独特の構成、ですから多分ある意味ではそのアルゴリズムに責任を与えるというような考えがありまして、まあ、それについての協力研究をしました。で、その結果まあ、いろんな国際共通論文も投稿したり、あとですね JST だったりとか科研費の外部資金も取ったり、でここ右に下のがあるんですけれども、本の中のチャプターも出版したりとか、まあ、結構いい協力研究で、協力研究からもいい実績がある、ものとなりました。まあ、その他にもですね、この2人は国際的なシンポジウムをやりましたし、でこれも面白いんですけれども、当時のブラドリー出身の先生は助教だったんですけれども、まあ、准教授にプロモーションされて、今はその独立した研究室を持つことになりましたので、さらに研究できるようになっています。でもう一つの、提供、事例は、移行連携の話なんですけれども、さっきのポスターセッション説明したんですけれども、それを5回ぐらい、今までは5回ぐらいやりました。で、最後にやったのは、がありまして、でその中の一人の先生は、実際別の研究、別の研究でまあ、こういうことをやりたくて、こう協力研究していただく先生は紹介してくれないかという依頼を受けていました。でまずはもちろん九州大学の中で、なんかそういう適切な先生はいないか、探してみたんですけれども、まあ、残念ながら九州大の中ではそういう先生はいなかったんですよね。でそこでは、じゃあ他の大学にはそういう適切な先生はいないか、この DX、 このスライドの中の DX 未来のシステムを使って、別の大学を、その適切な先生を探しました。でこの DX 未来システムというのは、URA、全国の URA 同士の、が、使っているシステムなんですけれども、3つの、ポイントからできています。一つは、研究者からは公開されている情報なんですけれども、共通するプラットフォームになっています。そして2番目は、URA が競争の場の構築されているシステムで、というのは、URA はこう URA 同士で情報交換できるプラットフォームとなっています。で3番目は、これはまだできてないんですけれども、今その DX 未来のプラットフォームを、大学、それぞれの各大学、まあ、検索システムがあると思うんですけれども、それとつなげるという、まあ、これからの、考えなんですけれども、という、まあ、DX 未来システムが、プラットフォームが、あります。でこれを使って他の大学はそういう適切な先生がいないか探してみたら、実際には金沢大学にはそういう先生はいました。でこのスライドはその研究内容を、示しているんです。ある程度示しているんですけれども、まあ、九州大学側はですね、システム情報科学研究院の先生で、工学部の先生で、まあ、そういう、情報通信の先生ですね。でこの先生はまあ、どういう、研究者を探しているかというと、赤ちゃんを抱く姿勢についての知識を持っている先生を、探していました。でそれは金沢大学ではそういう適切な先生が、いらっしゃったので、それは九州大学の先生に報告したら、ぜひ連絡取ってもらいたいということでした。でもちろん先生からも私からもこういきなりこう金沢大学の先生に連絡するのはちょっとあれなんですけれども、そこでは、私は金沢大学の URA と、連絡を取って、まずはその金沢の大学の先生はこの、まあ、もし共同でプロジェクトするなら、それは関心があるかどうかを確認、したかったんですね。
で、金沢大学の幽霊は、その金沢大学の先生に確認していただいて、で幸いに、この先生は興味があるということで、その後はその金沢大学の幽霊に、じゃあ、打ち合わせをの調整を、お願いできないかとお願いしました。で、打ち合わせを、設定して、で、そこで九州大学側の先生が、何をやりたいのか、まあ、パワーポイントとかですね、こう、ズームを使ってこう見せながらこういうことをやりたいんですけれども、を説明して、金沢大学は、興味を示して、協力しますということで、協力研究に、発展、しました。で、まあ、もちろん、この、協力研究の、資金、研究資金を獲得しに決められないので、これからの、まあ、研費、ね、来月から始まるので、公募が始まるので、基盤 B に応募する予定です。で、もちろん、私は幽霊としては、レビュー支援、しますので、これからもフォローしていくというふうに対応しようと思っています。以上でプレゼンテーションは終わりますけれども、連絡先、まあ、うちのオフィスですね、連絡先は、こうになりましになってますけれども、まあ、相談したい、個別相談したい先生は、ここに連絡していただければと思います。最後のスライドなんですが、まあ、当日、まあ、研究企画サポートグループの中では、まあ、空間という研究者、コミュニティ の、 そのポータルサイトというのが、あります。で、このサイトの目的は、まあ、研究者同士、そのコミュニティを作ろうと、目的があるんですけれども、実際ですね、このサイトの中ではいろんな資料とか、情報が、あります。例えば、ここですね、ハンドブック、さっき紹介した、科研のハンドブックとかは、その資料はここに、掲載しております。あとはいろんな説明会やってますので、その説明会の、資料、講演資料は、ここに載せてますので、例えば科研費だったりとか GST とか AML とか、ここに載せてます。この中には、例えばそういう採択された先生の経験談もありますので、結構参考になると思いますので、ぜひ参考にしてください。あとはイムニア融合研究ですね。さっきのポスターセッションとかなんですけれども、そのポスターセッションで、まあ、発表された研究内容とか、その感染、関連する資料、ここに掲載してますので、ここで例えば、先駆け、どのような研究があったのか、あと、創発ですね。創発も今、公募が始まっているんですけれども、創発もなんかどのような研究されているのか、ここで確認、できます。あと国際の研究もですね、この国際ネットワークの構築があるんですけれども、ここでは、まあ、国際的な協力研究の、経験がある先生の、インタビューは国に載せてます。23人分ぐらいのインタビューを国に、載せてますので、まあ、国際的な研究、に興味がある先生はこれをご覧いただければ、と思います。アクセスはこの QR コードからアクセスできると思いますので、関心がある方はぜひ、ご覧ください。以上、私のプレゼンテーションが終わりますので、ご清聴ありがとうございました。はい、クッサ室長、ありがとうございました。大変分かりやすいプレゼンテーションでした。最後の空間っていうのは、よく読むとあれですね、九州ユニバーシティキャンっていう感じになってますね、KUCAN で、はい。なんか前向きですごくいいネーミングだなと思いました。ありがとうございます。はい、早速、たくさん質問が、来てますね。一つずつ、はい、やっていきたいと思います。まず一つ目ですね、まあ、ありがとうございました。縁の下の力持ちとしてのサポート感謝いたしますと。で、科研被害の多様な研究リソースの申請の可能性と情報を共有いただけますでしょうかということで、国際機関とか、クラウドファンディングであるとか、グローバル企業とか、こういったもので、まあ、めぼしいものが、あれば教えてくださいということだと思います。いかがでしょうか。そうですね。まあ、当日は特に支援しているのは、科研費と GST、AMED、まあ、積極的に、支援してますので、それに関する情報とかは、いろんな提供できます。空間にはその多くの先生、多くの資料が、もうそれに載せています。あと、まあ、国際とか海外グラントとかについては、まあ、全て載せるのはちょっと
結構難しいところがもうあると思うんですけれども、まあ、ALMAC というウェブサイトもあるんですけれども、さっき の連絡先の、スライドの中には ALMAC というウェブサイトがありまして、その中には、例えばヨーロッパとかアメリカとか、イギリス、フランスとかですね、どういうグラントがあるのか、すべて PDF ファイルという形で載せてますので、PDF は少し古いんですけれども、あまり変わってないなと思いますので、そういう資料とか、そこで確認できると思います。ありがとうございます。今のにちょっと関連すると思いますが、次の質問で、日本ヨーロッパ間でのプロジェクトの名前をプレゼンテーションの中でご説明されていました。もう一度教えていただいていいでしょうか。はい、ヨーロッパで始まった、4月から始まった、プログラムは、その名前は、ホライズンヨーロッパ。ホライズンヨーロッパですね。ホライズン。ちょっと回答方ですかね。いや、大丈夫かなと思います。はい、ホライズンヨーロッパです。はい。ヨーロッパ。で、もう一個ですね、質問があります。未来 DX は研究者個人でも利用できるでしょうか、はい、ということになった。今のところはできないです。できないですね。はい。今のところは、まずちょっと幽霊同士のためのプラットフォームで、使ってますので、将来的には研究者自分が利用できるようになるかどうかは、まだこれからの話になるんじゃないのかなと思います。ありがとうございます。異分野融合の成功事例の中で一目惚れっていう表現使われてたのすごく私にとっては印象的でした。まあ確かにですね、学融合ってまさに結婚みたいなところがあって、まあ、自由恋愛だけでもちょっと今の時代うまくいかないから、お見合いの場とかですね、まあ、マッチングアプリみたいなことを上手に活用する時代になってきているんだろうなと。でそのための工夫をたくさんされているというふうに理解しました。でその中で一つ来ている質問が、この異分野交流、まあ、ある種 のお見合いの場みたいなことだと思うんですが、今プル型の運営ということですが、参加しない人が発生しないような工夫っていうのはあるでしょうか。つまりまあ毎回こう誰もが参加してくれるというわけではないと思うので、そのみんなが参加するようなこう工夫というのは何かあるでしょうかという質問です。案内のことですかね。まあ、もちろん 全学的に案内してますし、それは一つの案内の 方法。もう一つの案内方法は、まあ、この先生は参加した方がいいんじゃないかっていうちょっとリストアップして積極的に名前でこうなんか直接にメールを連絡することもあります。なるほど。こう参加されるとき、まあ、今こう研究者の多くがなかなかこうちょっと忙しくなってきているのかなという気もして、こう情報だけをもらったときにこうすでに前向きというかですね、すごくポジティブですぐ参加 してくれようという人はすごく私もいいなと。それこそ一目惚れの可能性すごい高くていいなというふうに思いました。でもなかなかマジョリティはどちらかというとやっぱりまだまだこういう場には参加してくれないということなんですかね。まあ多分みんなそれぞれの状況があると思いますね。あと、まあ、こういう意見もあると思うんですけれども、異分野用語は何なのかっていう、なんで異分野用語やるに義務なんがないとか、なんかそういう研究者も結構多いと思いますね。みんなそれぞれ、私も研究者だったんですけれども、研究者やっぱりなんか自分の研究やりたいわけで、もう一人でいいんでしょっていう、なんか多くの研究者はいると思いますよね。でも、まあ、特に大型プロジェクトとか、そのチーム型プロジェクトグラントは今結構増えてますので、まあ、それ関心がある先生とかは、まあ、そういう先生はよく来る、ね、と思います。クスタスさん自身が言語学で博士号を取られているということで、はい、まさに人社系ということで、でこの URA に今こう新たな分野開拓されているんですが、いわゆる人社系の方、まあ、私も人社系いたんですが、そのマインドセットとしてこうやっぱりこう自分のやりたい研究って非常にこう一人でできることも多かったり、はい、わざわざなんで分野融合しなきゃってこともあると思うんですが、はいはい、そういった時にこうどういうふうにこう協力とか、なんか楽しさというかですね、ワクワクを引き出せるのかなっていうふうに思って、何かこうアイディアとかおありですか。アイディアですか。でもあんまりなんかあんまりにもちょっとプッシュしたくないんですよね。なんか研究者はなんか自分やりたくないんだとか、なんかあんまりにもなんか無理やりにはプッシュするのはどうかなと思うんですけど、ですからまあ、できるのは、例えば最近チームサイエンス、ティームサイエンスっていう言葉よく出てくるんですけれども、別にその異分野融合というのは別になんかその人種系とかだけでなくてもいいんですので、その
例えば、一人でさっきの移行連携のいい例だと思うんですけれども、先生はこういう研究したんですけれども、でも私はこういう知識がないとか、あるいはこういう機会がないとか、なんかそういうちょっと不足のところで、うん、そこで例えば、もしなんかそういう相談を受けて、私の方から、じゃあ、その人社、人社系の先生はいいですかとか、こうなんかもう説明しながらなんか協力はしていただけないのかっていうなんかそういうアプローチになるのかなと思いますね。そうですね。なんかこう最初からその結婚が前提というかですねみたいな場だとちょっと緊張しちゃうとか気遅れするので、なんか本当にこういつもある一定の時間3時とかになると無料でお茶コーヒーありますよとかで必然的にこう話すとか、なんかそれぐらいの気軽なのから始めるのも楽しいのかなと思ったりはちょっとしました。はいはいはい。はい、1個質問してきています。今オンラインポスターセッションということですが、今後対面での実施を検討しているタイミングはどういう条件が揃えば可能になるでしょうかという質問が来ています。対面ですか、コロナが落ち着いたらとかそういう。でも、最近は結構ね、もう対面とか授業も始まってるし、ですからそのもうやっていけないわけ、やっていけないかもしれないけれども、なんていうかちゃんとそのコロナの感染の対策を取りながらできるんじゃないのかなと思うんですね。近く対面のにも移行するかなというイメージですね。はい、ありがとうございました。ちょうどいいお時間になりました。これからですね、九州大学でもいろいろな分野融合が起こってですね、もっとワクワクするようなプロジェクトとか始まればいいなというふうに思っています。今日はですね、グランドサポート室の楠田室長にお越しいただきました。どうも今日はありがとうございました。ありがとうございました。はい、では事務局から案内がございます。少々お待ちください。はい、楠田先生、田中先生、ありがとうございました。最後に事務局より2点ご案内させていただきます。まず次回のブラウンバックセミナーは、セミナーのご案内です。次回は来週の6月29日水曜日の12時10分より、九州大学工学研究院海洋システム工学部門の内宮智明教授より、浮体式洋上風力発電の現状と、将来の展望、と題し講演を実施いたします。詳細やホームページをご覧ください。